一体どれほどの時を費やしたのか、どれほど彼女を失い続けたのか。念のために言っておくわ。必要だからコピーさせたけど、もしおかしな真似をしたら。心配するな。クナドゲートは消してやる。お前はいつもそんな顔で俺を見るんだな。この回線は僕と兄さんだけのブレイントークだね。でもそれってどういう意味？そんな顔って。いつもというそれがいつのことを指しているのか。
俺にはもう判然としない。あまりにも時を繰り返しすぎた。見覚えのあるルカのこの顔もいつの記憶と比べているのかわからない。いや、もしかしたらあの時なのか。全てはあの時から始まったんだろうか。アリスが俺たちの隊に異動になったあの時から。吹雪のやつ遅いな。うん、そうだね。なあ、ねあ、何？いや、あ、うん。今回の任務どうだった？セーランまで行ったんでしょ？大したことはなかった。さすがカレンも吹雪も強いもんね。私は今回スオンに待機だったから退屈だったな。どうしたの？これを。かわいい、ふわふわ。もしかして私にくれるの？ラビットフットといって幸運を呼ぶお守りらしい。セイランの土産物屋で見つけた。ありがとうカレン。これ二人から私への移籍のお祝いってことだよね。ああ、吹雪が選んだ。お前が無茶をしないように。お前はそそっかしいところがあるから。失礼だな。まあ思い当たる節はあるけど、でも嬉しいよ。これずっと身につけてるね。あねえカレン、これ本当はカレンが選んだでしょ？ほらやっぱり吹雪はお土産に木刀とかくれちゃうセンスだもん。二人が言い争いしながら買ってる姿が目に浮かぶよ。あ、あいつは趣味が悪い。だがいいやつだ。うん、それは知ってる。だから私これを機にちゃんと親に伝えなきゃって。何をだ？吹雪との婚約を解消してもらうように。私海抜軍に残りたいんだ。それにこんな気持ちじゃ吹雪を不幸にしちゃう。吹雪も私も親が決めたことに従ってきちゃったけど、私本当は吹雪ならアリスを幸せにしてくれる。
アリスの退役まであと2年。何事もなければアリスは海抜軍を去っていただろう。吹雪も予備役を経た後海抜軍を離れスプリング製薬を継いでいたはずだ。そうなっていればどんなに良かったか。断絶の帯が局所的に地表近くまで下がってるらしい。こんな状況は初めてだな。怪異の数もかなり多いし難しい任務になりそう。なんだ。アリスなのか。何なんだこれは。怪異化発生。回収班急げ。待て。吹雪大丈夫か。僕のことはいい。それより彼早くアリスを。いや、もう瞬間移動可能な安全地帯を確保できない場所まで逃げられた。吹雪。分かってる。奴らが何者か突き止めてアリスを取り戻す。これが俺と吹雪の絶望の始まりだった。アリスの行方を探していた俺たちはようやくその手がかりをつかんだ。アリスがニューヒムカの超能力研究機関に運ばれ、アリスの実家である海抜軍病院の収容施設にいると。断絶の帯に触れた人間は怪異になってしまう。それを隠蔽するため海抜軍病院ではアリスのような人間由来怪異をかくまいつつ超能力研究にも利用していた。俺たちはこれ以上の犠牲を出さないよう海抜軍の仲間と共に国に対して反乱を試みた。だが若造の暴走など国は滋賀にもかけなかった。みんな捕まってしまったか。このままだと僕たちも捕まって人格矯正されてしまうだろうな。どこか平成都市で逃げ込めるような場所はないか。あると思うかい。なら放棄されたセーフハウスを探してでも。
さかニューヒムカの連中、俺たちを狩るためにアリスを利用するつもりか。狩る、逃げろ。何を言っている。今の僕ら二人には怪異化したアリスを倒せるだけの力はない。何より君にアリスは殺せない。本当の君は僕よりずっと情に流されやすい男だからね。だから逃げろ。アリスに特攻するつもりだな。そんなことはさせない。一緒に逃げればいい。単独テレポートと同伴テレポートでは跳躍距離に著しい差が出る。負担も大きい。君一人なら追っ手を振り切って逃げられるだろう。それにカレンの心もアリスの心も僕は知っている。君たちに殺し合いはさせたくないんだ。このまま逃げ続けてもいずれは君とアリスが戦う時が来る。その前に待て、吹雪。僕を食べろ、アリス。その瞬間が僕と君の最後だ。アリス。ありがとう、カレン。君たちに殺し合いはさせたくないんだ。私、本当は。この後のことはよく覚えていない。追っ手から逃げて逃げて逃げ続けて、俺は心も体も限界を迎えていた。その時だった。渡月からの使者を名乗る人間が俺の前に現れたのは、俺のブレインイーターという超能力を貸してほしいと。渡月の奴らはレッドストリングスという時間跳躍能力を開発していると言った。俺は
研究に協力することにした。奴らの目的に協力するふりをして時間跳躍能力を完成させてそれを奪う。そうすれば過去に戻って吹雪とアリスを助けられると考えたからだ。そうして完成したのがカサネだった。しかしカサネは力の発現まで至らなかった。そこで俺はカサネの大切なものを奪うことにした。どうせ俺が過去へ飛べばこの時代は消える。なら何をしてもしなくても全ては無に過ぎない。ようやく見つけたぞ。渡月の裏切り者若菜。カレン、それに重ね。最後に役に立ってもらう。まさか貴様カレン・トラバースか。兄さん生きていたの？兄さんは怪異に殺されたって聞いていたのに。生きていたならどうして今まで連絡をくれなかったの？ルカ、お前も海抜軍に入れられたのか。おいカレン、お前が持っているそれはまさかスメラギ議長の。ニューヒムカ生まれではない貴様には資格検閲はなかったはずだな。よく見ろ、これが貴様のママだ。何ですか？おいカレン、その子は一体どうしたんだ。まさかここでルカに会うとはな。どれぐらい過去に戻れるのかシミュレーションしておきたかったが、政府や渡月に捕まっては意味がない。ねえ、どうしたの兄さん？お
前とはちゃんと向き合う時間がなかったな。兄さん。あの時のルカの顔ではないか。ではこれは単なるデジャブか。いや、確かに俺はこんな顔をするルカを見ている。ならばまた違う時代のルカなのか。みんな、ちょっと話を聞いてもらえるか。え、どうしたんだゲンマ。急に大きな声を出して。すまん。だがみんながアジトに集まっている今こそ言っておかねばならないことがあってな。ゲンマがそんな深刻な顔をするなんてきっと重大なことなのね。みんな話を聞いてあげてちょうだい。ゲンマはいつもああいう顔だけど。俺の顔のことはともかく、俺は嵐の審判行為を糾弾したい。そういう話なら僕も言いたいことがある。自分の荷物を僕の個人スペースに置くな。その個人スペースってユイト隊と重ね隊でアジトを一つにまとめた時の取り決めのこと？それぞれ自分の占有スペースを決めて、個人の持ち物はそこの範囲で収めるというのが取り決めだったわね。確かに嵐の荷物はあちこちに散らばっていますね。個人スペースも心なしか広くなっているような。ああ、今朝測ったら昨日より3センチも広がっていた。さすが、そういうところは細かいのね、自伝。どういう言い草だそれは。別に床に線が引いてあるわけじゃないし、広げてはいけないなんてルールはなかったはずだがね。それはあんまりだわ嵐。ここはみんなのアジトなんだから、みんなで公平に使うべきでしょ。だったらルールを作ろう。そうだな、私と勝負して勝てたらスペースを返すというのはどうだ？その代わり私が勝った場合は敗者のスペースを半分いただく。もともと嵐が不正に取ったスペースなのに、なんだその妙な条件は。勝負って何で？まさか超能力？いや、ゲームでどうだろう。ちょうど面白そうなソフトを見つけたんでね。おお、そいつは昔海抜軍で流行った懐かしのファイナルジョッキーじゃねえの。俺様、
スオの天才ジョッキーとして名を馳せてたわ。嵐お姉様、さっきの話間違いないだろうな。もちろんだとも。よっしゃ、嵐のスペースはカゲロウ様がいただくぜ。落馬して泣いても知らねえぞ嵐。マジかよ。腐敗の天才ジョッキーカゲロウ様が負けた。でも嵐、ズルしてた。ボタンも超高速で連打してたから。おや、それも作戦だよ。超能力を禁止するなんて誰も言っていなかっただろう。連打ですか。このゲームは連打しているとすぐにスタミナを消費して負けてしまうと思うのですが。おっと、分かったぞ。嵐お前、高速連打でなんかバグを引き出してるな。汚いやつだな。なんとでも言いたまえ、雑魚どもよ。悔しければこのユニットの真の王たる私に全能力を持って挑んでくるがいい。だったら私と勝負。プランターを置く場所を増やしたいし、カゲロウがちょっとかわいそうだから。あ、俺もバッキーちゃんのコレクションを並べるスペースが欲しい。俺は遠慮しておく。そういうピコピコはよくわからんからな。私も不参加よ。バカバカしい。嵐の荷物なら勝手に念力でどかすわ。僕も見学に回ります。ゲームより体を動かす方が好きなので。はいはいはい、フレイザー兄弟も参加するぜ。巻き込まれちゃった。よろしくお願いします。このゲームは何人まで同時対戦できるんだ。まだ参加できるなら僕もやるぞ。なんかみんなでゲームって楽しそう。私も参加します。あら、私も参加したいわ。ちょっと待ってね。ラッキーカラーのハンカチを巻いてお祈りして。さあ、これでラッキーパワー充填よ。よし、それじゃあ全員まとめて倒してやろう。ゲームスタートだ。さーて始まりました、ユニットスペース争奪杯。実況はカゲロウ、解説はルカでお送りします。僕ですか？さて各馬一斉にスタート。嵐選手速い。超高速のボタン連打で名人並みのスピードだ。まずは嵐の動きを止める。あれはユイトが念力で嵐のボタンをロックしたようですね。私に逆らうとはいい度胸だ。あ、せっかく取った便利アイテムを無駄打ちされてるぞ。さすが嵐、汚いですね。超高速でユイトのコントローラーのボタンを勝手に押しています。一方、俺様の天使つぐみ選手の馬は止まってしまったぞ。気がついたら馬のスタミナが切れちゃってた。私も同じ。ついムキになっちゃってボタン連打しちゃって。通常の連打ではバグを引き出せないのでしょうね。それにつぐみ選手も花火選手もゲームには使いにくい超能力のため不利であることは否めません。超能力を使わなくても
普通に脳を使えばいいんだ。おっと紫電選手、嵐選手がユイト選手の邪魔をしている間に嵐選手の真後ろについた。くらえスリップバナナ。あら、急に紫電のキャラが動かなくなったけど。どういうことだ。動けって。紫電が無意識に放電したんじゃないでしょうか。それで紫電のコントローラーが壊れて。なるほど、爪の甘い紫電選手らしいですね。なんだとカゲロウ。おっとフレイザー兄弟がお互いにお邪魔アイテムをぶつけ合っているぞ。2人ともすごい形相だ。あの2人は何をやっているんだ。喧嘩しているんじゃないでしょうか、テレパシーで。そうか、何を言い合っているのかわからんが、かなりひどい罵り合いのようだな。そうなんだよ、ひでえんだはるかのやつ。うるさいわね。ちょっと操作を間違えただけなのに先に下手くそ呼ばわりしたのはそっちでしょ。別にゲームなんてやりたくなかったのにテレパシーで連携しようとか言って無理やり巻き込んで。レースの中継に戻ります。まだレースを続けているのは嵐選手と京香お姉様かよ。でもかなり離されてしまっていますね。このまま。おっとこの音はまさか隠し無敵人参が出現したのか。出したのは京香選手だ。あら、人参のマークを取ったら馬が光り出したわ。京香お姉様ダッシュ、嵐に体当たりしろ。なんだ、何が起きた。嘘、京香の馬が嵐の馬を吹き飛ばした。ではこのユニットのスペースは全て私がいただきます。そして改めてみんなに分けるわね。これで審判問題はおしまい。もう喧嘩はダメよ。なあ、今度は超能力抜きでやろうぜ。やっぱ久々に遊ぶと面白いわ。ほらルカも。僕もですか。まあ1回ぐらいなら。盛り上がっているね。古いゲームソフトだが見つけてきた甲斐があったよ。ああ、レクリエーションも大事ですものね。いやー、嵐本当にゲームがうまいんだな。超能力なしでも勝てない気がするよ。そうね。それなのに明らかにゲーム慣れしていない京香にはあっさり負けたけれど。おっと、重ねはお見通しだったというわけかな。え、どういうことだ。嵐と京香と玄馬はグルだったのよ。すまん、違う陣営にいた者同士が合流して戦うことになったんだ。ギクシャクするのではないかと思ってな。京香も打ち解け合える機会を持った方がいいと言い出してね。私も玄馬もいろいろと仲間に迷惑をかけたことがあるから、罪滅ぼしに仲良くなれるきっかけを作りたくて。それに嵐があえて敵役を買って出てくれたのよ。共通の敵を前にすれば一致団結できるんじゃないかって。
そんな大層なことじゃない。みんなのチームワークが良くなれば私も楽にサボれるようになるからね。じゃあ嵐はわざと自分の荷物を散らかしてたのか？いいえ、それは違うわよ。ユイトたちと合流する前から散らかし放題だったんだから。カゲロウも俺たちの仕掛けに気づいてくれたようだったな。ああ、すぐにゲームに乗ってきた。ま、奴も立場がない組だし里い男だからね。なら大成功だな。みんな楽しそうに遊んでる。俺も楽しかったよ。だろ？仕掛け人の私も気づいたら本気で遊んでしまっていたよ。確かに見ているだけでも楽しかったわ。ああ、なんというか家族の一家団らんのようだった。どうだい？重ねと玄馬も参加して2回戦というのは。今日の私は珍しくやる気だよ。仕方ない。一回だけ付き合おう。重ねもいいだろ？いいわよ。その代わり必ず勝つわ。たまにはルカとも話したいな。
俺の最初の時間跳躍は失敗だった。あまりにも遠い過去に飛んでしまった。その上レッドストリングスの力はベルペッパーだった俺には負担が大きく、一度の使用で消えてしまう。この失敗は最後まで尾を引いた。だが当時の俺はまだ挽回できると思っていた。要は吹雪とアリスのいる未来まで生き延びればいいんだと。俺はヤクモスメラギになり変わり、荒はきの中でコールドスリープして時を待った。そこにいるのは誰だ？どうしても姿が見えないが、どういうつもりだ？俺を呼んでいるというのが貴様なら姿ぐらい見せろ。ヤクモスメラギにでもなったつもりか？それとも顔を見られると不都合なのか？カレン・トラバース、お前に伝えることがある。パーソナルポートを開け。断る。だろうな。俺はそういう人間だ。俺が背後を取られるだと？さっさとパーソナルポートを開かないからこういうことになる。なんだこの記憶は。アリスが怪異に。すべて事実だ。これからお前の身に起きる。未来予知能力者か。いや、それにしては。スオ9号線にはアリスを行かせるな。そうすれば未来が開ける。しかしこの時代の俺は俺の言葉を信じなかった。そんな気はしていた。俺は他人を信じない。だから俺は密かにスオ9号線へ向かった。俺が介入したことでこの時代のカレンの動きが変わった。もしかしたらアリスと吹雪の運命も変わったのではと期待したが。こんなところにペルペッパー研究の実験体。そうか、確か政府はこの頃怪異の研究のために断絶の帯を利用して人間由来怪異を作っていたな。なぜこんなところに子供が。まさか人間由来怪異の実験体か。そこまで予測できてなぜここにアリスを連れてきた。貴様、なぜ俺の言った通りにしなかった。ここまで全て俺が教えた通りだっただろう。この場所では流れ込む断絶の帯を利用して怪異化の実験が行われている。こ
こでアリスは怪異になってしまう。何の裏付けもなく信じることなどできるか。先ほど人間由来怪異と言ったな。ならば調べたんだな。当然だ。アリスには何があってもこちらに来ないように言い含めてきた。アリスたちの様子を見に行くべきか。彼、大丈夫か？何があった？ヤクのスメラギ？吹雪、なぜここに来た？アリスは？突然民間人が怪異に追われて逃げてきたんだ。今アリスが護衛している。何？歴史が変わった。まさか。アリスなのか？目標を被弾せず回収班。どういうことだ？この時間軸ではアリスは人為的に人間由来怪異にされたのか？待て！アリスをどこへやった？答えろ！くそ！カレントラバースか。面倒だ。プラン B で行く。奴ら俺まで怪異化するつもりか。そうなっては手に余る。せめて怪異化前に。俺を殺してこの時代のカレンになり変わった。吹雪にはアリスが戦死したと告げ、渡月の接触を待つことにした。だがこの時代の俺を殺したツケはすぐに回ってきた。渡月の接触前に六将士の海抜軍病院が襲われ、そこにいた渡月の逃亡者ワカラとその息子が死んだ。完全に俺の知らない歴史が動き出していた。気をつけて。断絶の帯がどんどん濃くなってる。はるか、通信が切れる前に周囲の怪異反応を教えてください。怪異反応奥ダメか。兄さん、本部との連絡が完全に途絶えたよ。カレン中隊長。瀬戸正体か。何が起きたのかはわからないが、この時間軸では
重ねは海抜軍に入隊していた。俺が渡月の研究に加担しなかったために条件が変わったのかもしれない。若菜の死でレッドストリングス入手が難しくなった俺にとって重ねの存在だけが残された希望だった。断絶の帯の影響で本部との連絡がつかない。ああ、他の部隊とも連絡が取れなくなっている。まあ吹雪が海に遅れを取るとは思えないが。30秒後に正体不明の大型怪異が出現します。正面です。すぐに敵の攻撃が入ります。瀬戸さん。よし、現場力を借りる。最初の攻撃を無効化して反撃に移るぞ。了解。何？どうしてお前がここに？来たわね。試練行くわよ。ああ、任せておけ。兄さん？カレン、どうして？この怪異を殺させるわけにはいかない。どうしてアリスがここにいる？待って、誰かいる。あれは国防軍。さすが切られたとの報告だ。このままだと制御不能になるぞ。どうする？まさか怪異兵器として実戦投入されたのか？カレン、来るぞ。兄さん、どうして反撃しないの？まずい。お姉ちゃん。瀬戸、撤退しろ。無理だ。うちの正体の連中を逃がさなければならないだろう。ルカ、気絶してる連中を運んでくれ。カレン、重ねを頼む。俺がこいつを食い止める。ダメだ、やめろ。
重ねの感情が揺れている。生徒も重ねのレッドストリングス発動に影響を与えられるのか。兄さん、何をしてるの？ルカ、また後でな。今度こそ近い過去に戻る。そのつもりで重ねの力を食った。だが俺が飛んだのはまたヤクもスメラギの生きている時代だった。俺は再びヤクもスメラギになり変わった。だが過去の世界にY化剤はない。2回のやり直しで経過した時間は俺の体をすっかり老化させた。コールドスリープで未来に追いついた時にはすでに力が衰えていた。そこにいるのは誰だ？どうしても姿が見えないが、どういうつもりだ？俺を呼んでいるというのが貴様なら姿ぐらい見せろ。お前は誰だ？カレン・トラバースだ。ふざけるな！ふざけてなどいない。時間跳躍能力を食って過去に飛び、ヤクもスメラギになり変わり、コールドスリープしてお前を待っていた。バカバカしい。そんな話を信じられると。そう、俺なら信じない。だがこの荒幅きに俺の記憶のすべてを預けた。俺の人生のすべてをな。最初の時は強引に記憶を送り込んだ。だがそれでは俺は俺から与えた記憶を信用しない。全てを見せ、どうせ俺の命ももうすぐ尽きるからな。なんだこれは。アリスがなぜ怪異に。パーソナルポートを開いた。深層意識まで全てだ。俺を通じて荒幅きから記憶を読み取れ。その体でサスをつなげば本当に死ぬぞ。吹雪とアリスを救うためならこんなゴミクズの命など構うものか。いいだろう。
あとは頼む。頭が割れる。4000年の旅か。今度こそ終わらせる。あの時のルカでもない。ではまた違う時間軸のルカか。
俺は救ってみせる。この相手ってこれはどうだ。カレンだと思うけど、なんか変だよな。違和感あるっていうかさ。このミッション詳細データが開示されてないんだ。どうも他のとは別物だろ。俺は救ってみせる。この相手ってカレンだと思うけど、なんか変だよな。違和感あるっていうかさ。このミッション詳細データが開示されてないんだ。どうも他のとは別物な感じがするんだよな。兄さんの戦闘データの元に構築されているのは確かだと思いますけど、僕たちの知らない何らかの別のデータが取り込まれているのかもしれませんね。ユウト、危険な状態の隊員がいるぞ。終われない。ごめんなさいね。ありがとう。迷惑かけた。遅いぞ。危なかったな。終わらせるものか。まだ戦える。守りきるぞ。一緒にやるぞ。俺に預けてくれ。これはどうだ。これを使う。おい、ぼーっとするな。ごめんして。ドライブを発動する。逃がさん。危なかったわ。これでよし。多少の頭はある。こんなじゃ